なんということもない普通の人生を送るはずだったが、気づいたら異世界に転生して仲間ができて街を作って、今俺はスライムとして平和に日光浴をしている。よっとふふん。ここでは貴重な紙を手に入れたので、俺のこれまでを日記で綴ることにした。書き出しはそうだな、転生したらスライムだった。強き者よ。悪いスライムじゃないよって。正体を現せ。弱な魔女め。危険増来。